皆さんこんにちは。こんにちは。サガダイ TV 編集長の白鳥和弘です。今日はおなじみのダブル白鳥で、はい、ミランの背番号10列伝という企画をやりたいと思います。はい、第一は10番好きでしかもミラニスタだからね、はい、これもう最高の企画ですね、うん、だよね。完全に僕の好きなことやってるだけなんじゃないかというぐらいの喋、はい、りたいことたくさんあります。セリエ A が固定番号制になったのね、はい、95、96シーズンなので、そうなんですよね。はい、それ以前はね、はい、スタメンがこう1番から11番って決まりがあったから、はい、やっぱつまり試合によってね、はい、10番が変わったっていうことだよね。そうなんですよね。だからその時代は、うん、この人は10番って決まってたわけじゃないんで、うんうん、まあとはいえ有名な背番号10はね、何人かはいるはいるんですよね。じゃあ早速紹介をしてもらおうか。はい、1番ですね、うん、そのミランの10番ってところで、まあ、伝説的な選手って言われてるのがジャンニ・リベーラっていう選手が、ちょっと全然ピンときてないですけど、いやあの名前はさ、はい、聞いたことあるし、はい、もうさレジェンド中のレジェンドだけど、はい、リアルタイムでやっぱ見たことがない、ね、それはもちろんそうなんですけど、うん、だ所属してたのが1960年から1979年なんで、うん、まあ、もちろん僕もまだ生まれてないですし、うん、ただまあ一応そのファンタジスタの子孫みたいな言われ方をしてて、うん、まあ、その技巧派のトップ下だったんですよね、うん、偉大なパサーでありゴールゲッターでもあったみたいな感じ で1969年にはイタリア人で初めてバロンドールも受賞してるんですよね。でさらに、国際サッカー歴史統計連盟っていうのがあるんですけど、それでも20世紀最高のイタリア人選手に、うん、まあ、認定されてるほどなんで、うん、まあ、スーパーレジェンドですね。だからまあ引退後は結構まあミランの副会長やったりとか、うん、まあ、本当そういうこともしてたとこ含めて、まあ、そのミランの10番としては最もシンボリックな存在というか、うん、そういう選手でしたね、うん、まあ、実績的にも公式戦通算で658試合出場、うん、それがもうクラブ歴代4位で、うん、164ゴールってもうクラブ歴代3位なんで、やっぱトップ下でそんぐらいゴールを決められてたっていうところがね、かなりすごいなというふうに思いますけど、この年代の選手が未だにこの歴代の上位に名を連ねてるっていうのは、そうですね、1位とは言わないまでもすごい、もう偉大だよね。そうですね。だから当時は今と違って試合数もここまで多くなかったんで、うん、ってとこ考えると長く活躍した選手ですし、まあ、長く結果を残した選手ってとこは言えますよね、うんうん、やっぱりここがもしかしたらこうミランの10番の、はいはい、基準、まあ、そうですね、うん、走りみたいなところはありますよね、うん、やっぱりね。どうだろう、だ次にこのリベーラに次いで、はい、やっぱこう10番ってなると誰になるんだろう、はい、やっぱフリットですかね。あ、1987年かな、うん、に、まあ、当時の世界最高額で、うん、あの PSV からミランに加入するんですけど、まあ、あのかの有名なオランダトリオ、オランダトリオね、はい、ファンバステン、ライカールとともにオランダトリオを結成して、まあ、当時あのアリーゴ・サッキっていう監督がね、うん、はい、いましたけど、まあ、彼のミランっていうのが、まあ、本当に最強だったんで、うん、そこのチームを支えたっていう選手でしたね。だから、まあ、彼はテクニックもすごいですし、もちろんフィジカルもすごかったんで、うん、ミランだと結構フォワードとか、まあ、ツートップの一角とかミーウィングとかやってたんですけど、うん、センターバックとかもやるような選手だったんですよ、はいはい、だから本当に何でもできるスーパーオールラウンダーみたいな、うん、ガタイがね、うん、なのにしなやかでね、うん、そうですね。でああいうこう、まあ、ライカルトとかもそうでしたけど、アスリートとして優れた選手がサッカーをやるみたいなのがちょっと当時としては異色というか、異色だったね、はい、うん、いうイメージはありましたね。しかもあの髪型と、そうですね、ドレッドでね、かっこよかったですよね。ただまあやっぱちょっとこうなんていうの、我が強いんで、うんうんうん、まあ、最終的にはあのカペッロっていうあの鬼軍曹と喧嘩して対談するってことになるんですけど、その辺も含めてちょっとこう10番らしい人ではあったかなとは思いますね、うん、はい、10番ってさ、なんかこう実直というよりはさ、はい、少し天才肌で、そうですね、うん、はい、なんかこう誰にも真似できないようなプレーをするっていうのが、うん、なんか当時持ってた10番像かな。そうですね、うん、この時代まだあのさっき言った固定番号制じゃなかったんで、うん、はい、まあ、他の選手もまあつけたりとかしてて、当時でいうとまあドナドーニとかマッサーロ、うん、あの後にね、はいはい、エスパルスも来ましたけど、うん、まあ、ライカールトとか、あとアンチェルッティもたまにつけてたみたいなんですよね、うん、であとパパン、うん、ラウドルプ、ラウドルプ、はい、フリットが10番じゃない試合は10番たまにつけてたんですね、うん、フリットのね、はい、次にこう10番、はい、
ってなると、はい、どの選手なんだろう。サビチェビッチですね。あ、はい、固定番号制になったのがまあ95年、95-96シーズンなんですけど、うん、固定番号制になって以降の初代のミラン10番、旧ユーゴ出身らしいね、まあ、本当にファンタジスタって感じで、まあ、レフティーで、うん、まあ、技巧と創造性がね本当すごかったなっていう印象はありますね。やっぱね、個人的にはミランの10番って言ったら、はい、もうイコールサビチェビッチだね、うんうん、あの技巧、はい、憧れたよね。いや、かっこよかったっすね。94年かな、うん、CL 決勝バルサとやったんですか、はいはいはい、フライフバルサ、うん、その時に鬼のような美しいループシュートを決めてて、うん、あれはもうなんかイタリアでも今でもね語り草みたいなんですけど、うん、当時バルサはね圧倒したんだね、はい、4-0 で。そうなんですよ、うん、だからクライフ・バルサが最強だじゃないかって言われてた時代で、カペッロ・ミランがもうボコボコにするってい う、うん、そういう時代の10番ですね。今見ても、うん、あのね、サビシェビッチのテクニックは惚れ惚れする。いや、すごかったですよね、うん、なんだっけ、ジニオって言われてたんですけ、ジニオね、天才ね、うん、そう、はい、言われてましたね。ブラッケはあるんですけど、そ、まあ、だからこそ10番10番らしい10番っていう選手でしたね、うん、やっぱりね。同時期にこうプレーしていたのがさ、はい、ロベルト・バッチョだな。あ、はいはいはい、うん、バッチョをね、ミランだと10番つけてないんだよね。そうなんですよ、バッチョはユーベでも10番だったし、うん、まあ、イタリア代表でも10番だったんですけど、うん、まさに固定番号戦って95年にユーベからミランに来るんですけど、うん、ミランの10番バッチョなのかサビチェビッチなのかみたいな論争は現地でもあったらしいんですけど、うん、結局はね、バッチョが折れたんですよね、はい、ミランの10番はデアンのものだよ、うん、彼は天才だみたいなね、うん、ことを語ったって逸話もね残ってるほどで、もう言うこともかっこいいね、バッチはね、うん、まあ、当然サビチェビッチの方が早くにね加入したってところも含めて、うん、あのロベルト・バッチョからもあのリスペクトされるほどの天才だったってことですよね、うん、ではここのね、はい、初めてこう固定番号制でつけたのがサビチェビッチの、はい、その固定番号制で2人目は誰になるの、はい、次がねボバンなんですよ。あ、ボバンね、はい、でボバンは、うん、92年に入団してるんでミランに、うん、まあ、最初8番とか、はい、20番とかが多かったんですけど、まあ、サビチェビッチは98年に退団したんで、うん、そこから10番を継承したって感じですね。サビチェビッチと比べると、はい、プレースタイルはねやっぱ違うよね。司令塔っぽいっていうか、うん、真ん中でどっしり構えてパスさばくみたいなタイプでしたね、うん、ミランの10番が、はい、あれって思った時期でもあって、うん、あ、まあ、そうですね、ボバンなんだっていう、はいはい、ボバンはねもちろん素晴らしい選手で、うんうん、ね、クロアチア代表でも活躍してる、いるから、もう実動実績問題ないんだけど、うん、サビチェビッチのそのインパクトが強すぎて、ちょっとタイプも違うし、うん、ボバンってなんか結構もう10年ぐらい所属してたんで、うん、ミランのイメージ強いんですけど、ガチガチの主力ってわけじゃなかったんですよ、ボーバンって。そうだね、そうだね。で、98-99、1年目か、うん、ザッケローニがね、はい、監督で、うん、まあ、スクデット取ったんですけど、うん、まあ、その時はまあトップ下とかボランチとかで貢献したりとかしましたけど、イメージほどミランで活躍したっていう選手は実はなくて、当時もレオナルドとちょっとポジション争ってる感じだったんですよ、ね、うん、ちょっとサビチビッチとか、まあ、フリットとかジャンニ・リベラと比べると、うん、ちょっとインパクトは弱いかなみたいな感じは。そうだよね、はい、もしかしたらこの配信見て、あ、ボバンも10番だったんだって思う人はいるかもしれないよね、はい、そうですね、その後退団して、うん、2019年かな、うん、CFO としてミランに復帰したんですけど、はい、当時のガジディスって CEO と、うん、まあ、喧嘩して9ヶ月ぐらいで、うん、解任されちゃいましただから、まあ、彼もやっぱその意味では10番っぽい我の強さもあったなっていう印象は結構ありますね、僕は、はい、じゃあボバンの次の10番は、はい、マヌエル・ルイコスタです、ね、あ、ルイコスタね、はいはい、当時フィオレンティーナの、ね、10番として活躍していて、うん、でまあ、2001年にミランに引き抜かれるって感じ で、うん、でしたね。ルイコスタはね、今でも覚えてるのは、はい、やっぱ10番背負ってさ、はい、チームを引っ張っていくっていう、その開幕戦で、はい、いきなり負傷ね、はいはいはい、もうあの印象すごい強くて、そうですね、うん、入団2年目かな、うん、CL で優勝もしてるんですけど、うん、3年目になるとね、カカが来るんですよ。あ、なるほど。で、カカって当時まだ、うん、まあ、そんなにもちろん有名ではなかったんですけど、うん、初速の練習からめちゃめちゃすごかったっていう話で、うん、もういきなりルイコスタからポジション奪っちゃって、その後はカカの控えが多かったですね。あ、はいはいはい、でやっぱカカにポジショントップしたポジション奪われちゃったんですけど、うん、まあ、それでも在籍5年かな、うん、5年いて、まあ、46アシストなんで、はいはい、まあ、やっぱ1シーズン10アシスト近くはしてたんで、うんうん、
やっぱその意味ではキラあの彼の、ね、特徴であるキラーパスっていうのはすごかったんだろうなみたいなのがあるんですよね。はい、今この人ベンフィカの会長とかやってるんですよ、うん、そうだから結構今のサッカー界でもあの名前がねたまに出てくることはありますけど ね、うん、じゃあこのルイ・コスタが退団すると、はいはい、10番のこう系譜ってどうなってるのかな、はい、その次がセードルですね、うん、はい、はい、2002年に入団で、うん、まだ当時ルイ・コスタがいた状態だったんで、うん、まあ、最初20番だったんですけど、うん、まあ、ルイ・コスタ退団して入団5年目の2006年から10番を継承した感じですね、うん、2006年あたりって、はい、あれ10番のさ、はい、なんかイメージってどんな感じだったっけ。イタリアだとどっちかというとフォワードが多かったんですよね。セイドルフは、うん、まあ、テクニックもあったけど、うん、その戦術眼みたいなところがすごかったんで、うん、どっちかっていうとインサイドハーフとか、まあ、トップ下もやってましたけど、うん、あとまあレジスタとかね、うん、ちょっと後ろだったんですよね、うん、そうだよね。イタリアの10番ってイメージとは若干違ったかなみたいな。ファンタジスタではなかったよね。そうですね、うん、あの中盤で何でもできる人みたいなイメージで、ね、うん、でも彼はね結構10番好きなんですよね。多分インテルでも10番だったりとかしたんで、はい、結構好きだったんだと思うんですよね、うん、公式戦通算で432試合、うん、はい、これで外国人選手としてはクラブ歴代最多なんですよ。でも本当にねチームを安定させる上では、はい、もう不可欠なピースだったよね。いや素晴らしい選手でしたね、うん、だからちょっとピリロ怪我しちゃったなっていうと、うん、普通にレジスタやるし、うん、ツーシャドウの時代とかもあったねトップ下、うん、でカカとセイドルフが並ぶみたいな時もあったし、うん、何でもできる選手でしたね本当にね。ミラン退団した後にボタフォゴかな、うん、に行って行ったんですけど、2014年の1月にこれまさにあの本田圭佑選手が入団した時なんですけど、はいはい、うん、あの監督としてミランに帰ってきたんですよ ね、うん、現役中だったのに辞めてミランに戻ってくるんですけど、うん、ただあの半年で解任されました、はい、就任前から、はい、本当大丈夫みたいな話あって、監督したことないのに、うん、いきなりミランの監督ですかみたいな。名選手名監督にあらずっていうのを、はいはい、まあ、示した一人なのかな、はい、そうですね、はい、はい、じゃあそのセイドルフの後は、はい、セイドルフの後はですね、うん、正直こっからちょっとミランの10番が輝かなくなってくるんですけど、次がボアテングですね、ケビン・プリンス・ボアテング。なんかもうファンタジスタとは程遠いプレースタイルかな。そうですね、ファンタジスタではないですね。マクセイドルフ退団して2012年から10番になります、うん、はい、で27番時代は初年度かな、うん、あのスクデット貢献したりとか、はい、うん、まあ、トップ下としてしてたんですけど、うん、まあ、その後やっぱちょっとチームが混乱してたっていうのもあって、うん、まあ、ちょっとなかなか機能しなくなって、でまあ、10番背負ったのは実質的に1シーズンだけでした、はいはい、このあたりはやっぱミランのこういわゆる低迷期にも当たるから、 そうですね、それと同時にこのやっぱミランの10番っていうところのこうステータスも、はい、うん、ちょっと落ちてた時代ですね、うん、このあたりから。だからポーアテングが10番つけた時も、まあ、ミラニスタからするとヌヌヌってなりましたね、うん、おやおやみたいな。どっちかっていうとやっぱパワーとかフィジカルで勝負するタイプの選手だったんで、うん、技術もありましたけど、うん、まあ、だいぶイメージとは違う10番でしたね。ヨーロッパサッカーの移り変わりもあってさ、まあ、そうですね、なかなかこう、うん、もうファンタジスタがさ生き残れないこう時代にもなってきてるから、うね、もうこのぐらいの時代になると、うん、ファンタジスタにポジションが用意されてる時代ではないので、ね、完全に、うん、ワーニングの10番って、はい、そういうサッカーの移り変わりを感じさせる、ね、あの事象でもあったのかな。そんなね、ワーニングの次が、はい、それがね、かの有名な本田圭佑選手ですね、うん、2014年の1月ですかね、はい、さっき言ったあのセイドルフがね監督になった時なんですけど、はい、まあ、入団して空いてたんですよね10番が。そうだよね、で、うん、自分で10番欲しいって言ったらしいですね、うん、空いてたのに、うん、それを望まない選手はいないっていうようなコメントもしてたよね、はいはいはい、結果論で言うと本田圭佑選手のミラン挑戦って、うん、特に日本人が期待してた結果にはなんなかったし、うん、期待外れっていうまとめ方が一番いいのかなっていう感じがしますよね。ミランがなんか混乱している時に入って、はいはい、そうっすね、うん、このミランに入ることが果たしてビッグクラブに入ったって言えるのかっていうような疑問は個人的に持ってたんですね。で、本田選手もやっぱ最初トップ下とかだったりして、その後右ウィングとか、うん、
右のサイドハーフだったりとか、まあ、いろんなとこ結構やってて、本田選手だけじゃなくて、ミランの選手全員だったんですけど、パフォーマンスが安定しないし、最後が16-17シーズンとかはもうほとんどベンチで、公式戦9試合とかですかね、あんまりいい印象はないというか、2シーズン目かな、はい、開幕する試合でね、はい、結構点取ったりとかね、点取ったりして、はい、インザギですかね、はい、このシーズンいっかなと思ったけど、やっぱその持続性というところでは ね、はい、でね、なかなか保てなかったよね。ベンチでもその腐らないとかプロフェッショナルの姿勢みたいなね、評価をされてたみたいなんですけど、10番をね、日本人選手がね、しかもレフティーでね、そう、はい、背負う時代が来たなっていう、はい、個人的にすごいね、期待してたんだけどね、なかなか現実は、ね、まあ、残念な結果ではありましたね、正直、はい、だってこの後もどうなの、10番って輝いていくの、この本田選手の後がチャルハノールっていう選手で、はいはい、まあ、本当最初左ウィングかな、でそのトップ下だったりとかインサイドハーフとか、うん、まあ、いろんなポジションやってた選手で、右足はね結構すごいんですよ、はい、パスの精度は、うん、ロングレンジもミドルレンジもすごいボール蹴るんで、うん、スルーパスだったりとかミドルシュート決めたりっていう試合もあったんですけど、うん、もうね、いかんせん波が激しいんですよ。でいい時はいいけど、うん、悪い時今日チャルハノールいたぐらいの選手なんですよ、うん、だその辺のパーソナリティみたいなところがやっぱちょっと課題としては残りましたね、最後まで。彼はね、しかもね、正直多分ミランの歴代10番の中で、うん、現時点でミラニスタに一番恨まれてる選手だと思います。なぜ？彼はですね、2021年かな、うん、フリーエージェントになったんですけど、契約満了で、はい、なんとインテルに行っちゃうんですよ。あらま、最悪、今の時代もう移籍なんて頻繁に起こるもんなんで、うん、最悪そこまでは許すんですけど、うん、その後に、ね、結構ミランを煽ったりとかするんですよ。ミランと試合して PK 決めた後にミラニスタの前にドゥワイってやったりとか、おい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 みたいな、そんなことしなくてもいいじゃんみたいなことを未だにするので、うん、ミラニスタからするとマジで恨まれてます。で、今の10番につながっていくのかな、はい、そうですね、うん、その後が、今の10番がブラヒム・ディアスっていう、はい、彼も当初21番かな、うん、だったんですけど、まあ、チャルハノールが退団して2021年から、うん、まあ、10番になりますね、うん、でも彼はまだ、まあ、マドリーからのレンタルなんですけど、まだ若いし、うん、正直波もあるんですけど、うん、狭い地域を攻略できるドリブラーで、シーズン重ねるごとに成長してるかなって印象はありますかね、うん、はい、昔と比べてしまうと、はい、小粒って言ったら表現が ね、まあ、ね、あれかもしれないんだけど、はいはい、正直今いろいろ大地の話を聞いてると、はい、やっぱりこのクラブの黄金期、はい、ちょっとこう混乱期で、はい、やっぱりこの10番の価値も、はい、なんかいろいろね、こう上下こういろいろ動くなっていうのをすごい感じたかな、ね、だからそれこそ最初にお話しした、うん、バッチョとサビチェビッチが10番争ってた時代と、うん、今のミランはもう明らかに違うんで、世界的なスーパースターが10番争ってた時代も確かあったんですけど、うん、そうではないですね今は正直、うん、ブラヒム・ディアスもまだマドリーからレンタル中の身なので、うん、まあ、今年の夏買い取るかどうかみたいな話になってますけど、成長は知ってるけどまだ全幅の信頼を置けるほどではないというか、うん、まあ、もう一皮向けてほしいなとは思いますね。いや、こうやって話すとなんか10番の歴史っていろいろあるなっていうのがね、分かる企画だったなと思うね。そうですね、懐かしいですよね、うん、懐かしいよね、うん、まあでもなんかこういう風にクラブの歴史を背番号軸にね、うん、ちょっと切り取るみたいな企画はね、またなんか機会があればやりたいので、まあ皆さんからね、コメント欄のとね、次10番列伝やってほしいねクラブとかあれば書き込んでいただければなと思います。そうだね、はい、やってほしいクラブをぜひね書き込んでもらえるとね、はいはい、ぜひ皆さんのね、はい、意見をコメント欄に待っております、はい、それでは今回はこの辺で失礼したいと思います、はい、皆さんありがとうございました。ありがとうございました。さよなら。